はい、こんばんは。ドンチャンネルです。7月2日の夜、やっぱりね、怒る時には怒るんですよね、これ。ツーリング中にオートバイ転倒、運転していた29歳の男性会社員が死亡、新潟。2日午前、新発田市でツーリング中のオートバイが転倒し、運転していた29歳の男性が死亡する事故がありました。2日午前8時ごろ、新発田市上赤谷の県道でオートバイを運転していた阿賀野市北本町の会社員、武田春樹さん、29が転倒し、全身を強く打ち、病院に運ばれましたが、その後、死亡が確認されました。警察によりますと、武田さんは友人と2人でツーリングをしていたということです。事故は緩やかなカーブを抜けたあたりで起きたとみられ、警察が事故原因を調べています。 なんか すごいね、環境のいいところでさ、いい感じでこうね、緑の中をこう片側1車線の、小道が続いていて、ヒューと流すにはね、気持ちいいだろうなーって思えるとこですよね。 で、動画ニュースも流れてるんだけど、なぜこの道で転倒するのかっていうのがね、わからないんですよね。平坦な道でないにせよ、そんなバランスを崩すとか滑るとかいうものが見当たらない。としたら、なんか摩擦μ が薄くなるところがあったのかもしれないけども、それ憶測でしかないもんね。ひょっとしてその時にさ、なんかが飛び出してこようとしたのかもしれない。バイクってバランスの乗り物だから、バランス崩すと転倒っていうのはあり得るんですよね。で、実際ね、乗る時にはそうなった時、命を落とさないような、いわゆる安全マージンをね、どれだけ取っとくかが生死の境目っていうこともありますもんね。あの時車間距離をもうちょっと取っとけば、もうちょっとスピードを緩めにいっとけば、そしたら回避できたかもしれないのにって思ってもね、もう亡くなったっていうニュースになってるとさ、ねえ、ご冥福をお祈りしますとしかね、言えないもんね。だから実際ね、乗ってる人はこんなことがあるんやなっていうことをね、ちょっとこう心の片隅にね、止めておいていただいて、アクセルを開けるのをね、ちょっとこう狭めていただけるとね、なんかあった時の結果がね、違ったことになったりするんじゃないのかなっていう、それも希望的観測だけどね。はい、最後まで見ていただきましてありがとうございます。またのご視聴お待ち申し上げております。失礼します。